どうも、ロードシルクの個人チャンネルへようこそ。シルクロードです。そしてわらきり抜刀斎です。お願いします。よろしくお願いします。まさかの2年ぶり2年ぶりですね。そして道場、ありがとうございます。遠路はるばる、いやーすごい、なんかこうやってしっかりと道場に入ってやるっていうのは本当に2年ぶりというか、この前はスタジオでしたもんね。スタジオです。今回はもう福島でわらきり抜刀斎さんの、はい、もうこの道場でやらせてもらう。ね、来たかったんですもんね。そうですね、映像で、ここも映像で見てたところなので。ありがとうございます。みんながここでやって、で、外で、あれですよね、資材の。そうです、今日天気がいいんで。そうですね、なんか午前中めっちゃ曇って雨降りそうだったんですけど。そうですね、やっぱ持ってますね。またなんか、晴らしてしまいました。よく晴らすんですよね。すごいね。ちょっと今日は、資材の方は2年ぶりに第2弾で、あの時のちょっと難しさを覚えてるので、今回もちょっとしっかりできるように。第2弾なんで、ちょっとレベル上げましょうよ。ああ、そうですね。前回は半巻き切ってもらったんで、今日は1枚巻きを切るっていうのを目標に。畳1畳ってことですよね。1畳。さっき半巻きと1畳のやつ全然違うっていうのを見たんで。倍だから。本当に太いから、ちょっと頑張ります。で、たまたま、はい、シルクさんのために買ってきたような刀があるんですよ。はい。結構コラボとかが多いので、はいはい、俺の長さだとほら、長くなっちゃうんですよ、刀が。ああ、そっか。いろんな人使っても大丈夫なように短めの刀を先日購入したばかりで。すごっ。私これ1回試算してみて切れ味は試したんですけど、はい、私以外で使うのはシルクさんが初です。うわかっこよ。これあ、お得。かっこいいっしょ。かっこいいですね。これは昭和の刀なんですけども、いい刀でした。ちょっと抜いてみますね。はい。おお。じゃあ1回ちょっと練習して抜いちゃってください。あ、じゃあ最後に取りますか。長さちょうどいいじゃないですか。あ、ちょうどいいですね、確かに。うん、もうなんかシルクさんのために俺買ったようなものじゃないですか、これ。確かに長さちょうどいい。今日はこれで切ってもらいました。これめちゃくちゃ切れる刀なんで、はい、楽に切れるって言われます。あとはしっかりと刃筋を通して体で覚えてるものをしっかりと体現できれば。2年ぶりだけど大丈夫ですか。まあ体が覚えてます。頭は忘れてる。忘れてます。でも多分、うん、大丈夫。何回かお家でもベッドの中でも。あ、ベッドの中で予習してきた。はい、予習はしてます。じゃあ大丈夫。準備運動がてら、はい、ちょっと袋しないで対決ごっこみたいなのしません？袋しないってムニムニのやつですか？ムニムニではないです。中に竹が入ってるんです。で、皮で包んである。痛くないって言うんですけど、思いっきり叩かれたら痛いです。まあそうじゃない。まあリーチ長いじゃないですか。はい。反射神経すごいじゃないですか。ありがとうございます。リーチ対反射神経で、そうですね。どうなるのかなっていうのがちょっと。反射神経かっこ初心者っていうところが、この初心者がどこまで抗えるかっていう。ああ。全てを反射神経でどうにかします。じゃあ俺はリーチでなんとかします。わかりました。ちょっと遊びましょう。遊びましょう。袋しない。これだとさ、結構確かに硬い。これ、思いっきり叩かれたら結構痛いっすよ。ああ、絶対痛い。ああ、痛いわ。なんか、気配切りとかやってたじゃないですか。ああ、やりました。懐かしい。気配じゃなくて、俺の気配を感じて逃げる。わかりました。逃げなくても、切りかかってもいいです。わかりました。よし、やりますか。やってみましょう。うわーこれよし、じゃあ、はい、行きますか。はい。からやりますか。はい。おお、いいっすね、いいっすね。もうバッチリ体が覚えてるじゃないですか。本当ですか。うん。おお、うまいうまい。おお、こっちの方が良くないですか。お。こっちの方がうまい。おお、ちゃんと刃筋通ってるから、火の音が化石量になってる。ああ、疲れる。これ危ないね。久しぶりにやってるけど、これ疲
帰るわ。おいい、あ、大丈夫だ。本当ですか？切れるわ。本当ですか？切れる、切れる。嬉しい、やった。あ、今のバッチリ。おお、バッチリ。今のだったら1枚巻き余裕で切れます。めっちゃ汗が、汗が、もう100分間鬼ごっこやったのぐらい汗かいてる。それより辛いっす。はい、ということでですね、素振りもいっぱいして、今からですね、もうここ憧れの景色であったので、前は半畳だったんですけど、今回は一畳で、まあ、最初は一回半畳切って、はい、感覚を戻してもらって、そこから一畳にチャレンジで、できれば返し技まで。返し技っていうのは一回入れた後にもう一回ってことですか？それ下切って落ちる前にもう一回みたいな。やばっ。落ちる前、落ちる前、できるかはさておき、頑張ります。頑張りましょう、はい、今朝から行きましょう。はい、あ、今朝逆下差ぐらい行きますか。前今朝と逆下差行ったんで。わかりました。ここから刃筋が合わないと切れないですけど、刃筋合えば簡単に切れるんで、はい、やってみましょう。うわぁ、久しぶり。ちょっと浅い。もうちょい前、半歩前に出ましょうか。やった、一発やった。嬉しい。まだもうちょい切れるから、もう一回逆下差切ってみますか。はい。やった。カメラマンに引っかかったぞ。おー、上手。素晴らしい。うわー、よかった、切れて。もう半畳いいんじゃない、一回で。わかりました。じゃあ一畳に。一畳行く。行きます。切れた、切れた。やったね。余裕じゃん。ちょっとびっくりしました。結構心配だったんで。うわ、ふっと。いや違うな、太って思わない方がいいな。さっきが細かったんだ。さっきが細かった。まあこれをでも今日切らなきゃね。今シルクさんが使ってる、はい、刀でちゃんとこれも切れるんだよっていうのを証明を、証明をしますね。はい。うわ、これ刀が悪いんじゃんって言われるから。ああ。まあ間違いなく俺なんですけどね、その場合。切れる刀なんで大丈夫です、一応。お、逆下差いきます。お、切れた、やったー、すげー、やったー。余裕だね。本当ですか？結構こっちはこっちであれですよ、もう精一杯な感じですけど。いや、いいよ、技切りいけるよ。本当ですか？本当ですか？これやっぱ筋いいね。ありがとうございます。そう言ってもらうとやっぱ自信持てる。こんな差あるよ。これ半畳、これ一畳。最初じゃあ半畳で技切りやってみます。はい、わかりました。連続技になるとな、意識がどっちかがブレそうだな。鱗返しって技なんだけど、逆下差行って残ってる上を下差切りだって。鮮やか。納刀までがかっこいいよな。しかもな、半畳でもいけるって今分かったから、一回行ってみよう。こう来たらここで返しちゃうんです。あ、ここで返して、この辺で返しちゃうとブレるから絶対残んない。抜け切ってから、あ、そうそうそう、あ、イメージはバッチリ。これを体現できるか。簡単でしょ。いや。俺とコラボした人で返し技切った人はまだ一人もいません。よし。なります。やりましょう。それはなりたいですね。そうか、下の方行かなきゃいけない。あー、惜しい。持ってこれなかったな。あ、でもなんかいけそうな気がする。え、狙いどころもちょっと上になるのか。おお、やったー。残った。すごい、やったー。ありがとうございます。やったー、切れたぞ。初、やったー。残ってくれた、ね、よかったな。やっぱ見込んだ男だけある。ありがとうございます。今の感覚分かりました。はい、1投目だ。1投目、全然抵抗なかったですね。なかったですね。で、いかに1投目を刃筋通すのが大事かっていう。
あれで、あ、残ったっての見えました。見えたでしょ、見えました。あ、切れるって、いけますっていう状態にやったー、嬉しい。次、1枚巻きで同じことやってみましょう。わかりました。うわー、むずそー。まあ、半畳切れたんで今日は合格ですけど。やったー。1枚巻き切れたらさらにレベルアップするんですよ。わかりました、ちょっとやってみます。はい、いきましょう。はい、すげーな。やったー。体験じゃなくて入門しよう。俺の一番弟子だ。やったー。絶対センスいいもん。やったー。本当に冗談だ。いや、切れたよ。これ切れなかったらどうしようかと思ってたけど、初めて一つのものに2と入れたわ、人生初。いや、マジですげーな。めっちゃ残ってた。気持ちいいでしょ。気持ちいいですね。いや、でもこれシルクさんできたらほんまもんだ。いや、ほんまもんになりたいね。いや、でもさっきのでもすごかったけどね。よし、ちょっと威圧感が増したけど。威圧感増しましたね。発信やっぱ狂っちゃったね。発信が狂いましたね。力入ったね今。そうですね、ここで入れちゃおうってなっちゃったな。君を信用しよう。君は切れるんだ。そうだ、切れる子だから。そうだ、君は切れる子だ。信用してあげて。そうだ。うわー、今は行ったと思ったな。振り切れば切れてた。そうですね、ちょっと迷ったな。うわー、もったいない今のは。剣に迷いはいらぬ。よし、今完全迷った。おお、切れた。やったー、やったやったやった。一枚巻き、やったー。ほら、綺麗に切ったね。やったー、すごい。やったー、一畳は切れた。もう段だね、段。商談。いやー、面白いわ。商談、もう9とかじゃなくてもう段までいけるわ。本当に。いやー、よかったー。すげーな、切れた。びっくりした。やったー。本当に人たち目のリラックスだね。ハスジもすごい綺麗よ。ちょっと撮って、これめちゃくちゃ綺麗、ハスジが。いや、日本刀ってすごいわ。面白いでしょ。すごいですね。長くてもったいないから、はい、これ固定してないんだけど、はい、これ今朝切ってみようか。わかりました。速度ないと落ちちゃうから。わかりました。なんか前やったよね。やりましたね。こ似たようなのね。はい、よし、うまい。やった、センスがいい。やったー。マジで弟子にしたい。本当ですか。マジで弟子にしたい。今日の技は袈裟、逆袈裟、鱗返し。鱗返し100点の技です。すごい。100点の技。この憧れの場所でしっかりと試算させていただき、なんとまさかの鱗返しをできるようになりました。素晴らしい。ありがとうございます。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。あ、チャンネルリンクあります。よろしく。はい、それでは。